立春俳句ラブ。立春は24の木のうち四柳の一つ、春の最初の節気です。初春の時候の季語。傍題は春立つ、春来る、立春大吉など。二十四節気については1月21日配信わかりやすい二十四節気をご覧ください。暦の上では2月4日頃が多く、この日から5月5日頃の立夏までが春。令和5年2023年の立春は2月5日。南北にも長い日本列島ではまだ真冬のような地域もありますが、全国的には平均気温も上昇に転じ始めます。今年も春の訪れを迎えようという、まずその気持ちを持つ日が立春なのかもしれません。こぶ大き木に立春の日陰さす。こぶ大き木に立春の日陰さす。百合山雨光。春を待っていた冬芽も膨らみ始めた木でしょうか。ぷっくりとしたコブの影に気がつき、その柔らかさにまた立春が来たのだなぁと認識した作者でした。畳目の大きく見えて春立つ日。畳目の大きく見えて春立つ日。八田和子。春になると窓越しの日差しも明るくなります。それを和室の畳の目を見てはっとして17音に。小さな春の訪れはそこここにありますね。春が来て日暮れが好きになりにけり。春が来て日暮れが好きになりにけり。眉住秀。確かに春が来ると日暮れも優しく感じるようになり、より穏やかに夜を迎えられます。春への気持ちもこうして少しずつ高めていくのでしょう。立春大吉。ドーナツの輪の黄金色。立春大吉。ドーナツの輪の黄金色。稲吉豊。禅宗寺院ではこの日に立春大吉と書かれた札を門などに貼ります。春への思い、手にしたドーナツもキラキラ見えたに違いありません。春へ向けた気持ちで頭や体を軽やかにしなやかになるようにゆっくりほぐしていきましょう。